はい、皆さんこんにちは、エステ王子です。今回は契約率を上げる小さなイエスの獲得法ということについてね、お伝えしていきたいと思います。このチャンネルではですね、エステ王子のサロン経営ノウハウ、カウンセリング、物販、リピーターの作り方、集客、そしてサロン開業、こういったことについてお伝えしております。それからですね、エステ王子の日本一のエステテクニックもご紹介しておりますので、ぜひね、参考にしていただきたいと思います。はい、ということで今回のテーマ、契約率を上げるということなんですけれども、多くのエステサロンではですね、やはりですね、契約率をとにかく上げたいというふうにね、やっぱ思われていると思うんですけれども、じゃあね、契約率の上げ方ね、これはいろんなやり方がありますけれども、今回はですね、小さなイエスを積み重ねることによって契約率が上がっていくということなんですね。はい、新規のですね、カウンセリングで最終的にこうクロージングを行うと思うんですけれども、そのクロージングを行うまでの間にどれだけ小さなイエスを積み重ねられたかっていうのがね、実は契約率に影響するんだという話なんですね。なので、小さなイエスをどれだけね、積み重ねていけるかどうかがね、すごく重要なポイントなんですね。それをね、今回はどうやって小さなイエスを積み重ねていくとより契約率が上がっていくのかっていうことについてね、お伝えしていきたいと思いますので、しっかりね、今回も学んでいただきたいなというふうに思っております。はい、じゃあですね、イエスを取っていくことによってなぜ契約率が上がるのかという話なんですけれども、これはですね、一貫性の原理とか一貫性の法則とかっていうのがね、実はあるんですけれども、これはですね、自分が発した言葉と一致した行動を取るようになるという心理のことなんですね。例えばですけれども、こういうのをですね、よく聞かれたことがあると思うんですけれども、ダイエットをするときに、いろんな人にですね、私はこれからダイエットをするんだっていうふうに宣言をしていった方が、実は痩せやすいっていうのをね、聞いたことがあるんじゃないでしょうかね。もしかしてね、あなたのサロンでも、ね、お客様にそんなアドバイスをされている方もいらっしゃると思います。で、これはですね、お客様が自分がですね、ダイエットをするんだ、何キロ痩せるんだっていうのを、いろんな人にこうね、話すことによって言っちゃったんだから、頑張ってダイエットしなきゃっていうふうに、行動に落とし込まれるということになるわけなんですよね。はい、これが要は今お話ししたこう一貫性の原理という話なんですね。ということは、この一貫性の原理をうまく活用していくと、でそれがですね、小さなイエスを取るという話なんですよね。はい、じゃあどんな風にね、小さなイエスを取っていけばいいのかっていうのをちょっとね、例をねお伝えしていきたいと思います。まあ、いろんなですね、パターンがあったりはするんですけれども、まずはとにかくはいっていう風に言っていただくということなんですね。で、例えばお客様がご来店した時にですね、今日は晴れてますねっていうふうに事実を伝えると、そうすると、あ、そうですねとか、あ、はいとかっていうふうに言われるんですね。これも一つのイエスの取り方なんですよね。それからですね、オウム返しっていうのをね、聞かれたことがある方も結構いらっしゃると思うんですけれども、はい、そのオウム返しをすることによってイエスを取ることができます。例えば、趣味は何ですかっていうふうに聞いた時に、まあ、映画鑑賞ですっていうふうにお客様が答えたと。で、そうすると、あ、そうなんですね、映画鑑賞が趣味なんですねっていうふうに聞き返すと、これオウム返しで聞き返すんですね。で、そうすると、あ、はい、そうですって、このはい、これもイエスを獲得する一つの方法です。じゃあですね、カウンセリングですごく重要なポイントになってくるのは、悩みとかですね、未来に対してのイエスを獲得していくっていうことなんですよね。例えば、いつからお悩みだったんですかっていうふうに質問されたとします。そうすると、あ、1年前からですっていうふうにお客様がおっしゃると。そしたらまたオウム返しをしてですね、あ、1年前からお悩みだったんですねっていうふうに伝えるとですね、はい、そうですって、このイエスを取っていくと。で、それからですね、いつまでに改善されたいですかっていうふうに質問をしていくと。そうすると、まあ、3ヶ月後ぐらいまでに改善できたら嬉しいですっていうふうに言ったとします。その時も同じようにですね、オウム返しをしてあげる。あ、そうなんですねと。3ヶ月後までにお悩みが改善できたら嬉しいということですかって言ったら、はい、そうです。で、要は、このはい、ね、イエス、
これをね、しっかりと獲得していく。特に悩みに対してだとか、目標とか目的に対してイエスをしっかり獲得していくことによって、悩んでいるんだということと、悩みを解決したいんだということに対してイエスを獲得していくということなんですね。これがですね、実はすごく重要なわけですよね。そうすることによって、悩みがあって、その悩みを解決したいっていうふうにエステティシャンにいわゆる宣言しているという状態を作る。で、それに対して、じゃあエステティシャンはこういう提案をしていきますよっていうと、はい、お客様はじゃあ悩んでいて悩みを解決したいって言った手前、なかなかこの提案を断るっていうのはちょっと良くないんじゃないかっていうような心理状態になるっていう方がいらっしゃるということなんですよね。要は少しでもエステに対して、契約に対して、ね、商品を買うことに対して前向きになっていただくというために、こういったイエスを獲得していくっていうテクニックを使っていくという話なんですよね。で、カウンセリングの中で最初にもお伝えしましたけれども、こういった小さなイエスをとにかくたくさん積み重ねていくと、はい、そうすることによって、最後のご契約の時、ね、クロージングの時にコースメニューの提案だったり商品の提案をした時にイエスというふうに言いやすくなるということなんですよね。はい、なので何でもお話しますけれども、はい、カウンセリングの中で必ずこういった小さなイエスを積み重ねていっていただきたいと思います。はい、ということで、今回の動画いかがでしたでしょうか、ね、契約率を上げるための小さなイエスの獲得の仕方という話なんですね。ぜひですね、たくさん、ね、イエスを獲得していただくと、はい、そうすることによってクロージングでの契約率が上がっていきますので、ぜひね、試してみていただきたいなと思います。決してですね、やってはいけないのはお客様にノーを言わせるということですよね。はい、イエスは獲得していいんですけれども、ノーは言わせないっていうのをね、ぜひ意識していただいた会話をね、やっていただきたいなというふうに思います。はい、ということで、少しためになったなというふうに思われましたら、ぜひ高評価お願いいたします。それからですね、この動画に対する質問、感想などありましたら、ぜひコメント欄にお願いいたします。それからですね、これからも YouTube たくさんアップしていきたいというふうに思っておりますので、まだね、チャンネル登録をされていない方は、ぜひね、お見逃しないようにチャンネル登録をお願いいたします。ということで、またお会いしましょう。